なるほど、これがヒーローの戦い方か。すごい熱気ね。ハイマファイブといえば今じゃかなりの人気がありますからね。突然新キャラの登場という触れ込みをしてましたから、それで余計に人が集まっているんでしょうね。タイマファイブの人気？タイマファイブが人気なのは知っているけれど、私が予想している以上に人気の高まりが早くて、風魔くんの目から見てあの人気は本当にタイマ人のためになる類の人気なのかしら。はあ。テレビやドラマで発表したら一気に人気が爆発したからな。人気の推移が気になるのも当然か。政府の考えた以上の効果があったと思います。正直俺もここまで一気に人気が広がるとは思っていませんでしたし、今ではドラマやバラエティだけじゃなくリアルのイベントまでありますからね。遊園地や繁華街で行われるヒーローショーは毎回が満員、ライブではキャラクターグッズが爆発的に売れ、イベントの収入で地方にも経済効果が大きい。タイマ人の人気だけでなく日本経済にもプラスに働いている。ここまでうまくいくと逆に怖いくらいです。そうね。ここまでうまくことが運ぶとは私も想像していなかったというのが正直な感想よ。そこでこの人気が本物なのか、もしくは人気に乗じて何者かが暗躍しているのか、それを見極めたいと思うの。なるほど。ちょうど今週末にタイマファイブのイベントが開催されることになっているわ。これが今回のイベント内容。風魔くん、少し力を貸してもらえるかしら。すごい人の数ね。握手会のチケット定員は2000人くらいだったはずですけど、明らかにそれ以上の数がいますね。ええ、今回のメインは来週登場予定の新キャラクター、そのお披露目も兼ねているから。誰だって新情報には一番に食いつきたいってわけですか。素朴な疑問なんですが、これってタイマ6になるんですかね。さあ。まあ戦隊ものによくあるお助けユニットってやつになるのかな。ホワイトとかブラックとかシルバーとか。みんな楽しんでいるみたいね。今日までタイマ5の運営組織や
他コンテンツを煽るような過激なファンの身辺を洗ったけれど、特に異常は見つからなかった。全員がこのタイマ5を楽しんでくれているみたいでよかったわ。あれくらいの反応なら時間が経てば沈静化するだろう。危ない！危ない？あぶっ！ない。ああ、大丈夫ですか？怪我人は？一応、破片が当たらないように気をつけたけれど、大丈夫？足をひねったみたいね。立てそうかしら？いえ。そんな、これからヒーローショーが。そういうことをファンの前で言うのはダメよ。まずは医務室に運びましょう。治療で痛みを抑えられるかも。困ったわね。足は折れていませんでしたけど、かなり腫れていましたからね。破片は当たっていないのに、びっくりして倒れた拍子に足をひねるなんて。もしかしてイベント関係者の方ですか？というかその会は関係者の方ですよね？関係者って言えるのかしら？一応関係者になるんですかね。よろしければタイマ5のヒーローショーに出てもらえないでしょうか？今回はホワイトの初登場イベントってことを大々的に打ち出していて、ホワイトがいないとどうしようもならないんです。いや、予備の役者ってのはいないの？こういう時は2人か3人くらい用意しているものじゃ。それが人件費の都合じゃないや、プロデューサーの考えで来てもらったのは1人だけだったんです。そう言われても、私は演技の素人よ。とてもぶっつけ本番ができるほどでは。大丈夫です。セリフは最後に少しあるくらいですし、出番も最後の方に少しだけ。今日は本当に顔見せだけのイベントなんで、お願いします。ホワイトの役者をできるの他にいないんです。っていうか本当、お姉さんってホワイトの理想そっくりの顔と体つきだし。顔と体つきって指摘するのはちょっと失礼じゃないのか？まあ、これだけのファンが集まっているのにイベントが不完全というのはファンがかわいそうよね。珍しかったな、浅木先生がこんな大衆向けイベントに参加するなんて。スーや紫先生がいたら泣いて喜んだんじゃないかな。
ヒーローショー、無事に終わってよかったですね。ええ、セリフが少なくて助かったわ。ところで、なんで俺は更衣室にいるんでしょうか。何かあった時のために、事情を知っている人が近くにいてくれると動きやすいと思ったけど、まさか客席も用意してくれないとは思わなかったわね。それどころか、一緒に更衣室へ放り込まれるだなんて想像もしてませんでした。タイマー5のイベント内容に問題はなかったけれど、運営の方はもう少し調べてみる必要があるみたいね。あ、どうしたんですか？スーツのホックが引っかかって、外せない。浅木先生の力でもですか？というか、力を入れすぎるとスーツが壊れちゃいそう。ああ。申し訳ないけど、風磨くん、こっちに来て外してくれないかしら。え、はい、もう一度聞いていいですか？こっちに来て、ホックを外してちょうだい、風磨くん。聞き間違いじゃなかったか。こういう時は変に恥ずかしがる方が余計に照れるんだ。背中なら問題ないはず。はい、終わりました。ありがとう、助かったわ。やっぱり俺外に出てます。何かあったら呼んでください。今日はごめんなさいね。せっかくの休日を私なんかに付き合わせてしまって。いえ、さっきのスタッフとファンを助けた動き、勉強になりました。まあほとんど見えなかったですけど。まあ恥ずかしいわね。確かに。勇気と無謀を間違えないで。